今後の、はい、活動といたしまして、この製品は組み立て製品になりますので、はい、おじいさんおばあさん、はい、お孫さんにと、自分でこう、組み立てをして、はい、取扱説明書を見て考えて、はい、組み立ててで最後はお孫さんにプレゼントすると、はい、で一緒に遊んでもらうということ、はい、手先を動かすそういったことが非常にいいんじゃないかということも考えて、組み立てのセミナー、組み立ての、組み立て方セミナーというような、はい、若干組み立ても骨のあるものになってますので、はい、そういったことも考えて今やっていこうと思っています。素晴らしいですね。ただ作って置いとくだけっていうと、そのこうおじいさんおばあさんもまあそれだけで終わっちゃうんだけど、それを孫にプレゼントするっていうなると大変張り切っちゃうと思う思うんですよね。それにお年寄りの人はやっぱり手先を使うといいっていうことをよく言われますよね。認知を防ぐとかっていうのもありますので、ぜひそういう、ね、教室がいっぱいできればお年寄りの方たちも参加できていいと思いますね。次、当社の方で考えている商品なんですけど、はい、こちらはベビーベッドになっています。簡単な、まあ、ゆりかごみたいな形になってるんですけど、これ、はい、揺れるんですか。あ、はい、平らなところを揺れるようになってるんです、はい、で我々が、まあ、僕もそうなんです、経験談として持ってまして、はい、お母さんが里帰りをされた時に、実際赤ちゃんをどこに寝かせてるかっていうと座布団の上で寝かせてることが多いんですけれども、はい、それをそうではなくて、まあ、こういったもう少し本当は大きいんですけれども、はい、その中で寝かせることができれば安全性もあるんじゃないかなと。そうですね。こう実際はどのぐらいのこれだったと何倍ぐらいなんですか。縦も横も高さもそれぞれ倍の大きさになります、はい、そうですか。ちょうど座布団が入るぐらいの大きさになると思います、はい、私も子育てしてる時にベッドがあるところと台所とこう見えないところだったもんですから、でギャーって泣いたもんでびっくりしたら、このベッドの柵のところ頭がこう引っかかっちゃっててびっくりしたんですけれど、やっぱり自分の目の届くところにいるっていうのはすごい安心、親としては安心感だからいいですね。これもういらなくなったらまた畳めるっていうのもあるし、どっかへ自分が旅行行く時も車にちょっと乗せてくれますよね。分解して畳むことができますので、はい、そういったことも可能です。素晴らしいですね。なかなかこう旅行とかどっか遊びに行ってもこう寝かせるところって本当にそこの座布団の上とかなんか引いてその上にちょんという風だけど、こう野外でもちょっとね、こういうのがあれば簡易的にバスタオルとか引いて寝かせるとかっていう風に活用できますよね。今回考えました我々の作った段ボール製品、まあ、全般的に言えることなんですけれども、はい、とにかくお子さんに怪我をしてほしくない、はい、そういったことを考えまして、全ての表に出てくる切り口はウェーブバー波の刃を採用しておりまして、はい、紙で切って痛い思いされた方たくさんいらっしゃると思うんですけれども、はい、そういったことが起きにくい構造になっています。でなおかつあまりこう切り口が表に出てこないような設計にしようというようなことを考えて開発をしております。